これ撮ったことないね。そこは9時なので降りてみようか。やっぱ2つぐらい登ったぐらいであれですね。降りるのはどっからやろ。ちょっと休憩して降りようや。行きますか。もうこれあれやで、登り返していける。これからの道は誰も降りてないよ、多分。あれやからいけるか。3時間ぐらいかかるね。何してたんですか。これこれいい思い出や。絶対これここにスノーボードで3キロあるから。銀の布がある。え？これですか？そうそう。よいしょ。行くぜ。マジっすか？マジそよ？あかん。これがやりにくい。幅狭すぎませんか？これが。よいしょ。よいしょ。足上げてんのつらい。わかります。この辛さ。足上げてるつらい。腹筋めっちゃつらい。普通に降りた方が楽。1個ゲレンデを横断するとこあるんですよ。それでちょうど半分なの。あそこにでもゴンドラの口見えてるもんな。言うほどですね。最後は直投のストレートやからね。タバコそうや。ぜひ。タバコしましょう。こんなとこ降りてくるバカ誰もおらんから。月となんかあるんですよね。次は俺やな、迷ってきた。いや、8時半ですよ、こんなバットマナーの。根性鉄板のやつが。それがあれ、登山客としてのクロスカントリー OK やろ。帰り。うん。俺のこれと一緒や。いやー、今日楽しいわー。今日最高や。本当によかった。時間になってまうけど降りたら2時やろこれ。なあ。まあでも全然、5時のそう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 ゆっくり風呂入れて。はっちゃんのレーダーが言っとったら堀川もゴンドラ乗らずに降りてはんねんなってわかるもん。
楽やんけ、お前来てるやん。ね。びっくりした俺も。もうちょびりだな。もう冷える寒さじゃないもんね、この辺の高さやったら。めっちゃ気持ちいいっす。言ってぐらいやったらな、やっぱ風吹いてきとったらちょっと冷える寒さになってたもんな。カワハギは寒かったっすもん俺。